できないの？あ、できちゃった。ちょっとめっちゃよくできました。よくできましたね。初動画成功。じゃあ戻れる？戻れる？見てて。何やのりーちゃん。ボタン閉めんの。ボタン閉めんの？できる？できるかな？できる。できた？ね、見て。すごいじゃん。自分でボタンちゃんとできるようになったの？これね、難しいのにね。すごいね。可愛いじゃん、そのパジャマ。どうしたの？ね、うん。西松屋で買ったの。西松屋で買ったのか。ねえ、この間行ったもんな。うん。